소망을 두시고 예수 그리스도를 믿으십시오. 감사합니다. 韓国から来ている정미애です。정미애さん。綺麗でしょ정미애さんはすごくよりうまい人で、韓国で大きな店で有利な、社長です。それで来ました。連れてきました、私が。今日あなたのためにここに来ましたのことで、みんなイエス様信じて、神様一緒に行きましょう。今話しました。今からよろしくお願いします。 감사합니다. 3 minutes? 한 명씩 얘기하래요. 간증하라는 것 같은데? 간증하라는데요? 일단 앉아서 한 명씩 간증하래요. 몰라. 私、日本語が下手からごめんなさい。去年、韓国から大阪に引っ越しました。主人の仕事で。前、火薬も私です。前ね、音楽の学校から一緒に火薬もと、これ、一緒にしたでしょう。ミュージックテラピー聞きましたか3ヶ月前、韓国の餅持ってきたけど、覚えてないですか忘れますかはい、わかってます。すいません。잠깐 조금만. 조금만. 간단하게 해주다. 생각해야 되니까. 여러분들 만나게 뵙게 돼서 감사합니다. 저는 예수님을 몰랐을 때는 여러분들과 똑같은 세상 사람들이었습니다. 그러나 예수 그리스도를 믿고 주 예수 그리스도를 정말 내 구주로 삼고 그런 다음에는 제 삶이 변화가 되어서 하나님께서 제게 재능을 주셔서 음식을 잘할 수 있는 재능을 주셨습니다. 그래서 또한 이렇게 여러분들도 섬길 수 있고 또 타입을 주세요. 제가 통역을 해야 됩니다. 前は罪が多かったです。でも今神様に会って彼女が一番上手の仕事が、上手が手が上手、料理が上手。それで、この料理で、手伝ってほしいから、来た今話です。 그래서 그 하나님이 주신 재능으로 또 많은 분들을 섬길 수 있는 은혜 주심에 감사드리고 앞으로도 더 많이 또 기회가 된다면 다시 이곳에 와서 여러분들과 같이 또 이렇게 은혜를 나눌 수 있었으면 참 좋겠습니다. 감사합니다. 今日1回だけじゃなくて次も来てあなたたちと一緒にご飯食べてあげたいの話しました今。よろしくお願いします。 감사합니다. 감사합니다. 그냥 간단하게. 간단하게. 소개하세요. 내 이름 소개? 자기 하고 싶은 얘기. 예, 안녕하세요. 곤방와. 저는 예수 믿기 전에 여러분과 같이 이렇게 믿지 않는 사람이었습니다. 私、イエス様知らなかったです時は、全然神様は分かってなかったです。知らなかったです。昔から知らなかったです。 그런데 예수님을 만나고 난 뒤에 でも、イエス様会って、 많은 풍성한 것을 하나님께서 주셨습니다. すごくいっぱい、 그래서 축복してますか? 축복. いっぱい祝福もらいました. 神様、イエス様信じてあと. 여러분들께서도 예수님을 잘 믿으시면은 あなたたちもイエス様一生懸命信じたら 하나님께서 만나 주셔서 神様があなたたちに会って 많은 축복을 주십니다.
大いの祝福もらうことができます。 하나님 앞에 영광을 돌려드립니다. 神様に今の話上がりますあげますさせますはい、させます。はい。こんばんは。 저도 앞에서 이렇게 이야기한 친구들 같이 예수님을 모르기 전에는 그 이방신한테 일주일에 한 번씩 가서 기도를 했던 사람입니다. 神様知らない時は仏教ね、仏教にその人だったです。 그러던 중 아들이 많이 아팠습니다. でも昔の話ですけど、息子がすごく病気が出て痛かったです。 우리 딸 동생. 私の弟です。 그런데 병원에서 병명이 없었습니다. でも病院に行っても病気の名前は知らない、全然わからないって言って、 내가 믿던 부처가 아무 소용이 없었습니다. 私が信じた部長、この部長、仏教は全然思い出してなくて、その時神様があったらその言葉が出ちゃった。 굉장히 삶이 많이 슬펐습니다. そして息子が痛かってすごく辛くて涙が出て寂しかったです。 매일 눈물을 흘리면서 살았습니다. 毎日涙が出てすごく辛かったです。 그때 나의 사랑하는 친구가 그 목사님하고 결혼한 사모님이었습니다. その時お母さんの友達が牧師さんの奥さんだった。それで奥さんがお母さんに 저한테 예수님을 소개했습니다. イエス様を紹介しました。 그래서 저는 내가 믿는 부처가 아들을 살리지 못하기 때문에 예수를 믿어보기로 시작했습니다. その話を聞いて、私が信じた部長は何もできなくて、今からイエス様信じようと思いました。 그때 우리 딸 나이가 9살이었어요. その時私の娘、私が9歳だったです。 그때서부터 예수님을 알기 시작했고 その9歳から何十年前からイエス様を信じています。 그래서 주일마다 예배드리면서 말씀을 듣고 そして毎週日曜日に教会に行ってお祈り礼拝します。 그때 살아계신 하나님이 저를 찾아오셨습니다. その時生きてる神様が私に来ました。 그래서 병원에서도 병명을 모르던 아들을 하나님이 고쳐주셨습니다. その時病院で息子がもうダメもうすぐ信じる予定の息子が生きてる元気になったです。奇跡です。 하나님은 살아계십니다. 神様は本当に信じています。 저는 살아계신 하나님을 만났기 때문에 私は信じていますの神様をあって 세상에 가장 귀하고 좋은 거 가지고 예수하고 바꾸자래도 안 바꾸. 世界の中の一番もうお金と変わって言っても変わらない。神様とは何も変わることができません。 하나님이 저를 너무 많이 사랑하셔서 저를 찾아오셨고 아들도 고쳐주셨고 神様が私お母さん愛して来て息子も治ってお母さんも会ってその時からお母さんは本当神様は信じている神様かなと思って今まで
神様を信じています。 아들이 죽어갈 때 얼마나 제가 하나님 앞에 간절히 매달렸겠습니까? 息子がもうすぐ死んじゃうよ。死ぬ時、すごくもう辛かったの時、その時に神様を会って、神様が治るから、本当神様は信じています。 그 만난 하나님이 저를 사랑하듯 여러분들 사랑하시고 지금도 이 자리에서 하나님이 여러분과 함께 하심을 믿으시길 そ 바랍니다. の愛している神様が今、あなたたちも同じ神様で、あなたたちも愛してる神様です。今、ここに来ました、神様が。今、見えないけど、一緒に神様がいます。 여러분들은 세상에 소망이 있습니까? あなたたちは、世界で、ごめんなさい。ホモがありますか？ホモがありますか？世界、今、本望がありますか？ 이 세상에는 소망이 없습니다. 오직 나의 소망은 저쪽 하나님이십니다. ここでは、世界は、本望がない。でも神様、天国、本望があります。 지금도 살아 역사하시는 하나님을 믿어보십시오. 사랑합니다. 今も信じて神様がいますから、あなたたちもみんな、イエス様、神様、信じてください。もう皆さん愛している。はい、こんにちは。今日この場に出て皆さんと一緒に神様を賛美してとても良い時間でした。私たちが準備した料理を美味しく食べたらと思います。ありがとうございます。はい。 이렇게 말했어요. 私は結婚今20年ぶりです。저는 한국에서 결혼 20년 차.結婚今20年ぶりです。長女が今20歳です。主人の会って最初は主人はイエス様知らなかったです。かっこいいではなかった。ただ、背が高くて、私が低いから背が高い人が好きだったです。저는 키가 작아서 키 큰 남자를 좋아했습니다. でも、毎週喧嘩しました。私、主人と。喧嘩の理由は、私は一人で毎週教会に生きて、主人は神様知らないので、あなたの神様はないです。なんで毎週行きますか？もうやめてください。やめて。でも私一人で毎週20年ぐらいずっと行ってた。それで私は神様が主人が亡くない人は死んじゃった人が誰ですか？名字。主人が亡くなった人。未亡人かな思って、主人に、私は未亡人だよ言ってた。毎週一人で行くから、それですごく辛かったです。でも、神様に、神様よろしくお願いします。主人がイエス様信じているように、20年ぐらいずっとお祈りして、去年、主人が今、住友科学です。韓国で大阪に呼ばれました。その時、
私は韓国で働いて、お金すごくちょっともらってきて、仕事があって、でもここに大阪に行きたくなかったです。私も仕事があるから。その時、主人も仲も悪いし、私は離婚がしたかったですね。その時、19年ぐらい。でも、神様が、毎週、教会に行ったら、神様が、家族、一番いいですから、あなたは家族の守ってください。その話聞いて、主人と私が、一緒に私日本に行ったら、主人が、教会に行きますよ、言ってたです。その時、私は嫌です、言ってたけど、主人が、大阪一緒に行ったら、私、教会に行くよ、言って、教会に、去年から行きました。それで今、みんな、家族一緒に、主人と私が、教会に行って、今、神様あった。でも神様会う時間が20年かかりました。私が20年お祈りました。でも、主人の顔がすっごく変わりました。すごく優しいの顔。前は、それですけど、今はすごく歌う顔で治りました。あなたたちも神様会ったら、顔もハンサムになります。私も前は神様は信じたけど、日曜日だけ神様に行って、外では、もうダンスもしながらお酒も飲んで、と日曜日だけお祈りした時があってた、20歳ぐらい。でも今は、それ全部やめて、神様とすごく仲良し。それで顔が変わりました。友達が、あなた手術しましたか聞いた。でも手術してなくて、目も、このして、口も、それに顔が変わりました。あなたたちも、みんな、顔がハンサムに今見えますから、みんな神様を会うと思います。日本語が、ちょっとだけからごめんなさい。私の話したいは、神様は本当信じていますから、みんなイエス様信じて、ぜひ神様会ってください。もう次私が友達連れてきますね。2週間後後。私の先輩と私がここで演奏しますから、再来週みんな来てください。みんな、はい。私ここまで話します。はい。神様、ありがとうございます。はい。같이 기도하래요. みんなお祈りしましょうか。神様、ありがとうございます。今、神様知らない人がいるかもしれませんでした。神様、その人に心を触ってください。心に触って、悲しな人は、喜ぶ人にプレゼントをあげてください。神様、大変なこともいっぱいあるかもわからないですけど、大変なことも守って、私たちみんな喜んで、神様を信じてお願いします。今から、私たちお願いします。神様、本当にありがとうございます。愛しています。よろしくお願いします。イエス様によってお祈りします。アーメン。
ありがとうございました。はい。皆さんこんばんは。本当に神様は思いがけないプレゼントをくださる方ですね。皆さん本当に期待してます。本当に6時回ってしまいましたけれども、皆さん本当に美味しいものが待ってますのでね、期待してください。それでは、この御言葉を読みましょう。神を愛する人たち、すなわち神のご計画に従って召された人たちのためには、すべてのことが共に働いて益となることを私たちは知っています。感謝します。今本当に素晴らしい証を聞きました。本当にご主人が20年前まで未信者で、そして、大阪に来たくない、大阪についてきてくれるんなら教会行くというですね、素晴らしい展開で、今本当にご主人がよりハンサムになったというお話を聞きましたね。本当に、20年間、もう苦しいことがあったと思います。すれ違ったりとかして、悲しかったりとかして、理解されてない。でも、その20年間がすべてプラスになったんですね。益となった。益となったということです。皆さんのすべての起こっていることが、過去あんなことがあったな、こんなことがあったな、嫌なことがあったな、病気になったな、精神的に鬱になったなとか、まあ私はあまりなったことないですけど、いろんなご病気があると思います。でも、すべてイエス様を信じたら、もうそれがもうすべてプラスに変わるんです。皆さんよろしいですか？自分のね、自分が大好きな人もね、中にはいます。ね。自分の写真をね、撮ってばっかりする人もいますよね。ちょっと私はわからないですけれども、本当に自分が好きな人たくさんいます。でも、自分が大嫌いな人がほとんどだと思いますね。どうですか？自分が大好きだという人。自分の顔大好き。自分大好き。はい。感謝します。イエス様を信じたら、もっともっと好きになります。そして、イエス様が出会ったら、自分が大好きに変わります。ね。受け入れられない。ね。自分をずっと苦しめてきた、迫害してきた人がいるんだとしたら、その人のことも神様が大好きに変えてくださいます。その人から受けた仕打ちとか、苦しみとか、トラウマとか、すべてがもう消えて、プラスに変わるんですね。ですから、このローマの8章の28節、神を愛する人たち、皆さんですよ。愛してくださいね。神様愛してくださいね。自分勝手に食べたいだけ来て、もらうもんだけもらってさよならじゃなくて、本当に神様を愛する。心から神様を愛して、礼拝して祈る人になってください。神様を愛する人たち、すなわち神のご計画に従って召された人たち。神様が皆さんを、ご計画に従ってこの教会に連れてこられています。皆さんが神様を選んだのではないんです。神様が皆さんを選びました。神のご計画に従って召された人たちのためには、すべてのことが共に働いて益となることを私たちは知っています。皆さん期待しましょう。本当に期待して、神様にもっともっと期待して、ワクワクして参りましょう。また再来週来てくださるんでしょうか。本当に、もう再来週とは言わず、本当に毎週顔見たいなと思いますけれども、本当に感謝いたします。本当に、私は今日、ローマ8章28節、これだけがピンポイントで、ずっと朝からずっと神様のために祈ってたら、習慣のために与えられておりました。あ、このためだったんだなと思っています。感謝いたします。ではちょっと皆さんのために祈ってから主人と変わります。愛するイエス様ありがとうございます。主はあなたはいつも私たちのために働いてくださって、すべてを益としてくださいますから、ありがとうございます。すべてがプラスに変わりますから、ありがとうございます。主よ、今晩、本当に韓国からの素晴らしい姉妹たちを通して、私たちはあなたからのプレゼントをいただきました。神様、さらに自分の信仰が、神様、ますます主によって引き上げられ、そして主と出会うことができるように、祈って答えられるという体験ができますように、イエス様一人一人と出会ってください。今、このところにいる一人一人と出会ってください。感謝いたします。
期待してイエス様の皆によってお祈りいたします。アーメン。感謝します。主我を愛す、主は強ければ我弱ことも恐れないじ。我が主イエス、我が主イエス、我が主イエス、我を愛す。御子のため世界を捨てて、あれより下り十字架につけり、我が主イエス、我が主イエス、我が主イエス、我を愛す。御国の角を開きて我を招きたまえり、急いて戻れ。我が主イエス、我が主イエス、我が主イエス、我を愛す。我が君イエスよ、我を清めて、良き返答の気を優しみとえ。我が主イエス、我が主イエス、我が主イエス、我を愛す。アメン。詩名をわかりますか？聖書の詩編一編でね、詩吟をやりたいと思いますので、悪しき者の計りごとに歩まず、罪人の道に立たず、あざける者の座につかぬ、その人は幸いなり。水のほとりに木を時いたらば花を実らせるべし、その葉は枯れず、その人は何をしても栄繁栄す。Thank you. ジャパニーズカルチャーでした。今
今日一言だけね、私たちがこのキリストをね、誇りとするっていうのは十字架ですね。アーメンですか。この十字架はなぜ誇りですか。イエス様は第二コリントの御言葉は今日出しませんけど、キリストは私たちを幸せにしてくれるんですね。アーメンですか。それは全てのことで幸せにしてくれるんです。で、その一つは健康ですね。そして永遠の命、ね、それとお金、ね、お金。みんなね、宝くじ当たらないか、あとね、金持ちほど宝くじ買いたい。もうお金持ってるのにまた7億欲しいとかね。もう満たされることがないのね、この世の人は。で、私たちはそれはいけないですね。いつも満たされたものにね、感謝する。そこから次のステップがあるんですよ。たとえね、5万しか貯金なくても感謝しますね。食べていけるんだから。で、キリストの御言葉が保証して、そこだけ皆さん覚えてくださいね。第二コリントというところでね、キリストは私たちが富むために貧しくなられたんです。知ってますか？アーメンですか？そこの御言葉知ってますか？キリストは私たちが富むために貧しくなられた。じゃあいつ彼は貧しくなったんですか？